どうも、おしゃれマッチョ研究所の大地です。今回はこちらバルクスの新商品ホエプロテインについて研究結果を報告したいと思います。といってもですね、この商品まだ僕買ってですね届いたばかりで、まだね封も開けてない状態なんですね。なので今日は動画を撮りながらね実際に作って初めてですね飲んでみようかなと思ってます。ちなみにねバルクスといえばですね、まあ筋トレをしている方だったらねもうご存知だと思うんですが、山本義則先生が監修しているプロテインになります。僕は以前ですねバルクスのホエプロテインパーフェクト、ごめんなさい、 WPI パーフェクトの方も飲んだことがあるんですが、まあその時はですねノンフレバーを買ってしまって、まあ、ノンフレバーのねプロテインってね、ずっと飲み続けるのやっぱ正直僕は難しいかなと思ってて、味がないので、なので別のプロテインと混ぜて飲んだりとかしてたんですが、今回はね間違えることなくこちらねチョコレートフレーバーの方を買いました。まあ、というかねこれチョコレートフレーバーしか売ってないんじゃないかなと思います。特に僕はですねプロテインの中ではチョコレート味が一番好きなんですね。でチョコレート味が好きなおかげでねプロテインっていうのをね楽しめるんです。プロテインって大体ねチョコレート味が多いの でそういう意味ではですね、ちょっとチョコレート好きの僕がこれを飲んでねどうかっていうのをねちょっと辛口にね評価してみようかななんて思っております。俺もバルクスのプロテイン気になってたんだよねって方がいらっしゃいましたら、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。はい、それではね早速なんですが、こちらの方で、ね、ちょっとだけで紹介させてもらいます。まず値段なんですが、値段の方が2980円、税別となってます。まあ、実際には税込みで3200-3300円ぐらいするかなと思います。で容量としては1キロですね。で1食あたり 30g 使うので33食分、余りが 10g という感じになっております。でこちらの方なんですが、今現在はサイトの方からねAmazon に飛んで購入できるようになってます。 Amazon か楽天だったかなと思います。僕はちなみに楽天で購入しました。まあ、とりあえずね、何はともあれ、まあ、実際に開けてね味の方皆さん気になると思うんで、早速ね開けて、作っていきたいなと思います。はい、それではね早速作っていこうと思うんですが、こちらのプロテインの一つのねこうポイントとしてですね、溶けやすさというところにこだわってるみたいなんですね。で実際にこれ山本先生が動画で作ってくれたのをお見せしてくれてるんですが、5秒間振っただけで溶けてるよという形になってます。なのでね実際に僕も5秒ぐらい振って作ってみようかなと、そういうふうに思います。それではオープンしていきますか。新しいプロテインをね開ける時ってのは本当にワクワクしますね。嬉しくて楽しみでしょうがないですね。それではね開けていきたいと思います。一応これ、ここからお切りくださいってなってるんですが、プロテインねよくあるのがね、このお切りくださいのところをこう開けるとちゃんと開かないとかね、ピーって小さくなっちゃうっていうんですかね、そういうパターンがありますよね。特にマイプロテインのやつだとね結構安定しないんですよ。僕はそれもちょっと気になるんですけど、ちょっとパッケージの、ね、質も確認していきたいなと思います。これいきましょう。開けてみます。どっちにしましょうか。おお、おお、これいいんじゃないですか。これいいですね。見えますかね。まあ、ちょっと斜めにはなってますけど、あ、やべ、失礼しました。これいいですね。あ、これはありかもしれない。思ってたよりちゃんとしてます。微妙にずれてはいますけど、これぐらいだったら全然許容範囲ですよね。これパッケージまずいいですね。でちなみに開ける前にですね、このバルクスのパッケージ、このデザインめちゃくちゃ良くなりましたね。めちゃくちゃ良くなったって言ったら前回の WPI がそうでもないみたいに感じちゃうんですけど、これ僕すごく好きですね。すごくシンプルになって、なんかあんまりプロテイン感がなくなりましたよね。まあ、僕は基本的にですねプロテインのプロテイン感のあるパッケージっていうのがね正直苦手なんですね。これだったらねちょっとおしゃれな感じになってるんじゃないかなと思います。すごくシンプルになってて僕個人的にはこれすごい好きです。パッケージですね。じゃあ開けましょう。オープン。ちょっと匂い嗅ぎますね。あ、あ、これうまいやつだ。はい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 。あー、なるほど。これはね、美味しいプロテインの香りがしますね。いや、これ期待値高いです。あ、いい匂いする、本当に。あ、これ本当に美味しいかもしれない。スプーンはこれですね。この感じのやつ。これよく日本製のプロテインにある形のやつですね。じゃあ作りましょうか。マイプロテインのボトルに入れます。水は200から300となってます。まあ大体2、300ぐらいで入れます。そして1食分が 30g です。スプーン山盛り2杯となっているので、その通りに入れます。1杯目、2杯目、うん、このチャックの部分ですね。これもまあ悪くないですね。いい感じです。綺麗に止まる感じ。したら今プロテインを入れました。しっかり閉じて、じゃあ、5秒で振っていきたいと思います。よーい、スタート。
はい、こんな感じですね。これで今5秒で終わりです。結構短い感じがしますけどね、5秒は、それではね、出していきたいんですが、ちょっと前でやりましょう。それではオープン。それではですね、バルクスのホエープロテイン初登場です。どうぞ。あ、溶けてる。あ、いいですね。うん、いい感じ。あ、本当に5秒でね、溶けますね、これ。はい、こんな感じですね。どうですかね、色合いとしては。ちょっとね、チョコレートプロテインとしては、どちらかというと、色は薄めですね。他の、なんだろう、ゴールドスタンダードとか、あとは最近僕飲んでるエクステンドのやつとか、あとはマイプロテインのね、チョコレート味なんかに比べると、ちょっと薄めの味じゃないです。ごめんなさい。色となっております。ちょっと香り、いただきます。香りいただきますっていうのかな。うん、香りはね、美味しそうな感じがしますね。あんまりね、強くない香りがしますね。うん、甘さ控えめかな。まあ、ちょっとね、香りだけの話なので、わかんないですけど。それでは、もうちょっとね、ごめんなさい。よだれがすごい出てる。あはは、嬉しいな、これ。じゃあ、ちょっと失礼して、カメラの前でいただきます。いきましょう。バルクスホエープロテイン、いただきます。うん、すごいさっぱりしてますね。チョコレートのプロテインとしては、あ、これはこれで美味しいですね。なんだろうな、味もすごくね、なんだろう、スマートな感じがしますね。ちょっともう一口飲んでいいですか。すごい味が美味しいっていう風に感じるよりも、なんかね、すっきりするなっていう印象の方が強いですね。これは思ってたより甘くないっていうか、プロテインパウダーの香りの段階では結構ね、味濃いのかなっていうふうに思ったんですけど、これシェイクするとね、すごくスッキリする。まあ反面ですね、チョコレート感というのはちょっと少ないかなっていう感じはしますね。いわゆるアメリカのプロテインとかね、その、なんだろう、欧米のプロテインにあるようなガツンとチョコ、すごい甘ったるいチョコっていう感じはないです。うん、後味もね、割とプロテインの中ではすっきりしてる方ですね。まあ喉が渇かないかって言われるとそこまでちょっとわからないですけど、普通のね、甘いプロテインって結構喉渇いちゃったりするじゃないですか。その後なんか飲みたくなっちゃったりするんですけど、これなら多少そういう渇きという意味では抑えられるというかね、控えめな感じがしますね。控えめっていうのかな。これから春にかけてちょっと暑くなってくるっていうかね、気温も高くなってくるじゃないですか。気温が高くなって暑くなると甘ったるいチョコレートプロテインとか苦手なんだよねっていう人には、これすっきりしてていいかもしれないですね。ちょっとね、よく言うとね、春のチョコレートの香りがします。これ伝わりますかね。なるほど、こういう感じですか。ただね、まあ、チョコ好きの観点からすると、もっとチョコ感欲しいからっていう気もするんですね。ちょっと物足りないからっていう気もするんですけど、これはこれで全然ありかなっていう感じでまとまってる。まあとにかくすっきりしてていいチョコです。はい、という感じでですね、ごちそうさまでした。非常に美味しくいただくことができました。まあ大人の落ち着いたチョコレート風味っていう感じですね。それからですね、あとちょっと細かいところですね、ちょっと情報としてお伝えできればなと思うんですが、まず栄養素いきましょう。栄養素なんですが、1食分あたり、まあ、30g を使って、エネルギーが 117kcal、 これタンパク質が 21.8g 取れます。脂質が 1.6g で、炭水化物が 3.8g となっております。それからね、商品の特徴としてはホエープロテインが 100% 使用、まあ、美味しさを追求しましたと。それからさっと溶けて飲みやすい、まあ、低価格を実現しましたという感じになっております。まあ、低価格というところの、まあ、価格の部分ですね、1食あたりこれだとね、だいたい90円ぐらいってなってるんですが、まあ、どうしてもね、マイプロテインなんかのイメージがあるので、それだとね、ちょっと高いなっていうイメージがついてる人もいるんじゃないかなと思いますが、まあ、僕個人的にはプロテインは1食あたり100円ぐらいっていうのが、まあ、妥当な数字かなと思ってます。まあ、そこの、ところ基準ですね、100円を基準に、まあ、100円以下だったら安いなっていう感覚ですかね。まあ、例えばあとはプロテインをね、どれぐらい1日に摂取するかっていうところになると思います。1日1回ぐらいだったらね、100円ぐらいでもありなのかもしれませんし、僕なんか1日3食分ぐらいプロテインを飲むので、そう考えるとね、やっぱコストをもうちょっと下げたいなっていう時もあります。まあ、個人的には趣味なので100円ぐらいでも全然問題なく飲めるかなとは思います。
はい、という感じでですね、今回はこちらバルクスのホエプロテインの方ですね、研究結果として、動画を撮影しながら発表させていただきました。何か参考になったよって方はぜひグッドボタンの方よろしくお願いします。まあね、やっぱね、いろんなプロテインが出てて、結構ね、知らないプロテインっていうのもたくさんありますよね。なんかいろんなサイトから最近はですね、こう広告でやっぱプロテインみたいのを見る機会が多いんですけど、もうどんどんね、いろんなプロテインを試していこうかなとは思ってます。まあプロテインっていうのは、まあただのね、食事なので、やっぱりね、コストだったりとか味だったりとか、まあそういったところを追求する人が多いんじゃないかなとは思います。まああとはね、今回みたいに結構溶けやすさという意味、その辺も大事かなとは思っております。まあ個人的にはそうですね、価格、味、溶けやすさっていう順番ですかね。まあ、溶けやすさはね、10秒振ろうが20秒振ろうが美味しくて安かったら、まあ、振れるかなとは思うんですけど、まあ、その辺はね、人それぞれの考え方かなとは思います。研究員の皆さんは最近飲んで美味しかったよってプロテインありますか？もし何かあったらね、ぜひコメント欄で教えてください。それではね、皆さん最後までお付き合いどうもありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。研究員の皆さんに